はい、皆さんこんにちは、ゆうかです。本日もご視聴いただきありがとうございます。皆さん新年明けましておめでとうございます。2022年も大変お世話になりまして、今年も皆さんよろしくお願いいたします。でね、今日今ここどこにいるのかっていうあれなんですけども、今ちょっとビルの中にいてまして、新年一発目からちょっとねメンテナンスということで今日は市内に出てきております。でね、今日に関してはね、1日密着っていうことでちょっと完全にオフの日なんですけども、動画を撮っていこうかなと思います。今日も朝はもうギリギリまで寝てたんですよ。私ギリギリまで寝てたので、ちょっとほんとこんな感じなんですけども、動画をお届けしていきます。あ、来てるのかなこれ。いやー、とうとう2023年ですね、うさぎ年。なんか結構皆さん飛躍の年って言ってましたけど、私も飛躍できるように頑張ります。でも着くのでまた後ほどお会いしましょう。バイバーイ。中国はですね、お正月春節はもう少し先なので、今日は全くの平日なんですが、ご覧のようにですね、はい、今終わって実はジムに向かっております。ちょっとせっかくこっちに出てきてるので、行ったことのないジムを今日は行こうかなと思います。でそのジムね、友達に教えてもらって、なんか日曜日は1000円らしいんですよ。ビジターが1000円らしいんですけど、まあ今日は人がおそらく少ないだろうと思いまして、このまま今日はそこで初のトレ始めを済ませたいと思います。こんにちは、行けるのかな、済ませたいと思います。多分まっすぐ見てたら着くと思うんで、また着きそうになったら動画を回していきたいと思います。はい、ジム着きました。今から背中トレーニングをしていきます。いや、もうトレーニングする気満々やんって感じなんですけど、めっちゃ綺麗ですよ、めっちゃ綺麗。はい、今日はなんか人が全然いないみたいなんでラッキーですね。ということで上上がっていきたいと思います。 Let's go。 終了しました。今日は背中トレを行いました。めっちゃ綺麗ですよ、ここなんかね、ドライヤーとかコテとかも全部置いてて、ちょっとホテルっぽい感じで、その水分に汗かきました。ここからもう一旦、お家帰ってお昼ご飯食べます。今日は外で食べてもいいんですけど、ちょっとね自炊で塗り切ります。肌が荒れてるんでね。なんで一旦帰ってお昼ご飯食べて、今日はね一日オフなんで、そこからはゆっくり考えて何かしようかなと思います。まあ、天気もいいんで今日普通に自然の中にお散歩行ってもいいかなと思ってるんで、ちょっとどうしてるんだろう。はい、ということで一旦お家に戻りましょうか。あ、ここがね日本橋のジムで、またインスタのアカウント貼っときますね、ぜひ行ってみてください。日曜日はビジター1000円でやってるみたいなんで、興味ある人は行ってみてください。ということで一旦お家に戻りたいと思います。
はい、今ジムから帰ってきました。ご飯ささっと作りました。ちょっとね、ご飯炊いてたんですけど全部なくなっちゃってたので、お蕎麦にしました。お蕎麦と、もうちょっとサラダもりもり食べたかったんで、もうサラダって言っても千切りキャベツなんですけど、千切りキャベツの上にノンオイルの青じそドレッシングと、で、あとはこれ納豆めかぶキムチですね、器に入れたやつと、あのコンビニにちょろっと寄ってリンゴだけちょっと買いました。食べたくて今日はこれを食べていきたいと思います。ジム終わりに一応プロテインはサクッと飲んでるんですけど、これを食べていきます。はい、いただきます。いや、天気良かったんですけどね、どんどん曇ってきちゃって、この後どうしようかなって感じなんですが、おにぎりが落ちた。あ、一応これお蕎麦の中にもう胸肉もぶっ込んでます。はい、いただきます。うまっ。サラダ美味しい。本当はトマトとかも欲しかったんですけど、トマトこの間使い切っちゃったんですよ。ちょっと買い物に行ってなさすぎて行かないとやばいですね。ちなみに年始は普通に寝て、普通に起きて、朝午前中がねちょっと用事があったんで、それを終わらして帰ってきてからおせちをちょろっと食べて、で一応神社には行きました。皆さん屋台何が好きですか？私ダントツカステラなんですよね、昔から。多分ちっちゃい頃からやと思います。ダントツカステラが美味しいなって感じですね。何の話って感じですね。とりあえずこれを全部食べていきたいと思います。ちょっとお口もぐもぐしてたら喋れないのでさっと食べてちょっとゆっくりしたいと思います。あれからご飯食べてからですね、お部屋の掃除とか物々してちょっと空いた時間で映画とか見てたら、気づいたらもう夕方なので、ちょっとスーパーに行きたいと思います。スーパーに行ってヨーグルトとかね、果物系とかもちょっと切らしてしまってるので、そちらを買いに行きたいと思います。では行ってきまーす。びっくりするぐらいに何も商品がありません。なので今日はこれだけ買って帰ります。皆さん大事件です。あれからですね、スーパーに行って帰ってきてから、まあご飯の支度をしてですね、夜ご飯を食べたんですけども、まさかのそのタイミングで私完全に動画を回し忘れてるという、ちょっと完全に大きなミスを犯してしまいましてですね、一日密着だと言ってるのに、スーパーに行った動画で密着が最後っていう、ちょっととてもとても申し訳ないことになってしまいました。もう動画のオチがこんなんで本当大丈夫かよという感じなんですけども、もう実は今もうご飯も済ませてですね、でお風呂も入って、見ての通りもうドスッピンでございます。でもうね、毛布までかぶっちゃって、もういつでも寝れますよ状態になってるんですけども、一日密着っていうことで本当は動画撮ってたので、もうちょっと内容がある予定やったんですけども、本当に申し訳ないです。ごめんなさい、こんな感じになって。まあそんなね、映えるような派手な生活を送ってるわけではないので、至ってその休みの日だからといってね、なんかわーってはっちゃけるようなことも基本少ないので、まあまあまあこんな感じかなっていうところでございます。まだもう数日だけお休みいただいてますので、ちょっとしっかり自分なりにリフレッシュして、お休み明けからですね、しっかりとお仕事に全力を尽くしていこうかなと思っております。いやー、もうほんとまさかの事態でびっくり、もう何してんねやろ私ってなりましたよ。本当に申し訳ございません。こういうことがあるんですよ、ちょっと気が抜けてると。これからもね、2023年もまあいろんな動画を出していこうかなとは思っているんですけども、まあひとまずはいつも通りね、皆さんのお役に立てるような内容もお届けしていこうかなと思いますので、皆さん引き続きよろしくお願いいたします。
ということで本日はここまでにしておきます。本日も最後まで見ていただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。